久野康成の経営のエッセンスの時間です。この番組は東京コンサルティングファーム会長公認会計士の久野が様々な経営のテーマに独自のメソッドでヒントを与え、皆様の経営に役立つ情報を提供するものです。はい、こんにちは、公認会計士の久野です。今日は、昨日の営業利益を含めた黄金比率、まあ当社では5対3対2という黄金比率作ったんですが、営業利益の後のところはですね、企画するのはこれ財務とリンクしてるんですね。財務企画、営業利益で稼いだものが結局何になっていくのか、というところを、考えてみたいと思います。まあ、例えばですね、営業利益1000万円ありました。このうちですね、この営業利益はまず最初に、計上費用のところでですね、まあ、受取利息と支払い利息もあるんですが、まあ、受取利息ほとんどないの。まず、使われるものっていうのは支払い利息のところなんですね。で、ここ、中小企業のところで皆さんチェックしてほしいのが、営業利益に対しての支払い利息の割合をチェックしてほしいんです。で、まあ、稼いだ。営業というのは、まあ、ほぼほぼ経営で稼いだものとここに当たるんですが、これが何割銀行に持っていかれたのか。支払い利息っていうのは、自分が借りたお金のコストになるものなんですね。この割合が、まあ、中小企業で悪いところだとですね、50% ぐらい。営業利益の 50% ぐらいが、もう支払い利息。つまり自分の稼いだお金の半分は銀行に払ってしまってるっていう現状のあるような会社って、まあ実はざらにあるんですね。これかなり悪い状態で、一つの目安としては、支払い利息は営業利益の 10% 以内に抑えろと。もしこれが 10% を超えてるようであれば、そもそも借りすぎか、営業利益が少なすぎるか。まずここの割合の検証をしてほしいんですね。これ 10% を相当超えている企業というのは、まあ、ざらにあるので、特に中小企業の。で、またですね、これどうしてこんなに支払い利息のが肩になってしまうのかっていうのも、もう一個問題があってですね、これよく起きるのが老舗企業なんです。老舗で土地を持っているような会社っていうのは、支払い利息がめちゃくちゃ高くなる傾向があるんですね。これどうしてかっていうと、借り入れっていうのは BS によってなされる。銀行っていうのは基本的に担保を求めるので、ここに固定資産、土地とかがある会社っていうのはですね、借り入れられちゃうんですね。ここを担保にするので。で、土地がたくさんあって、でも土地によって返済できるわけじゃないです。借り入れは BS で行われて、返済は利益で行われるという、このちぐはぐな状態が起きるんですね。で、固定資産たくさん持ってる、土地とかたくさん持ってるのは、銀行っていうのは非常に貸したがるので、担保が取れるから、借り入れ金が非常に増加する傾向があり、これ投資なので、今度借り入れたお金っていうのは何に使われるかっていうと、基本的には投資に使われるので、BS が肩になってるんですね。で、BS の資産が借り入れたお金で増えていき、しかしその投資効果はどうかっていうと、これはあんまり考えないですよ、経営者。で、投資はなされてるんだけれど、その投資に見合った利益が十分ないので、借り入れの方が増えて、利益が十分増えずに利息だけがどんどん上がってしまい、結局最後うまくいかなくなった時っていうのは返済が困ってしまう。返済っていうのは、実質的には法人税と配当を引いた最後の利益。まあこれに減価償却費足すんですけど、ここでしか返済ってできないんですね。で、借り入れが BS で行われ、返済っていうのは最後のこの繰り越し利益プラス減価償却費。まあこれどうしてプラス減価償却費を入れるかっていうと、ちょっと後で説明しますが、これでしか返せないっていうところを、考えないと。から法人税っていうのは今日本の実効税率ですと約 30%。1000 の営業利益が来たら、まあ300
ほぼほぼ、まあ、固定されて300が法人税になるんですが、中小企業もまたここでですね、今度ここの規格、法人税の規格で大きなミスを犯す。これ何やるかっていうと、節税なで、節税をしようっていうコンセプトがですね、法人税をとにかく下げたいな。法人税を下げる簡単な方法は何かっていうと、営業利益を下げることなんですね。で、経費をどんどん使い、営業利益を下げて、法人税は確かに下がります。お金なんかドブに捨てたって、法人税下がるわけですよ。経費をどんどん使い、法人税を下がりました。でも、これを下げるってことは、最後の一番重要な、残る利益もまた下がるってことなんです。で、どうしてこんなに中小企業って法人税を下げたがるのか？利益を削って法人税下げたって、実は全く意味のない行為なんですけれども、利益を削って法人税を下げて喜んじゃうのが中小企業で、ここでまた、まあ、いわゆる内部留保できる金額が少なくなるから、借り入れの返済余力も小さくなり、結局ですね、BS がどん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 毀損していく。これは BS を見た経営じゃなくて、PL だけを見た経営をし、さらに、最後の税金を下げたいっていう一心で節税をやっていくので、どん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  PL と BS 側のアンバランスさっていうのが拡大していっちゃう。これがですね、中小企業の大きな特徴なんですね。で、これ何で起きるかっていうと、明確な理由があって、一つはですね、まあ我々独立した時ですね、会社ちっちゃい時から経営した創業者っていうのは、自分が独立して、まあ個人事業主なんかでやってるとですね、まあ最初儲かるわけですよね、ある程度。まあサラリーマンの時よりもちょっと利益出た。そこで初めて自分が確定申告するんですね、個人事業主である。自分で初めて自分の税金っていうのを計算す、まあ税理士に計算してもらって、何百万ですって言われるわけです。ここでびっくりするわけ。今まで自分はサラリーマンやってきた時には自分が税金をいくら払ってたかっていうのって全く見てなかった。自分が見てたのっていうのは自分の給料だけなんです。税金っていうのは毎月毎月、まあ自動で転引きされ、会社が、自分の働いてた会社がですね、年末調整でやってくれるので、自分が一体いくらの税金を納めてたかなんていうのは関心が全くなかった。で、これに対して初めて独立した時に、自分が最後に税金を払う。そしてその税金の大きさに、数百万っていう税金の大きさにびっくりするわけです。で、ここで慌ててですね、経費になるものはないか。領収書を集めて、とにかくもうすでに終わって支払ってしまった領収書で何とか自分の会社の経費につけられないか。そこで営業利益を抑えてですね、ね、税金も抑えて、あ、とにかく自分のところで経費を、たくさんつけて税金を下げるっていうことが大事だっていう印象がですね、最初の1、2年目に起きちゃう。で、この最初に強烈な印象を受ける。自分の税金が実はこんなに大きかったんだ。これをなんとか下げなければ、下げれば利益が残るっていうことを刷り込まれちゃうんです、経営者。そこで、ある程度の規模になっても延々と節税が大事ってやるんですね。で、この会社は節税が大事って延々とやってる、社歴がもうある程度なってやってる会社っていうのは BS と PL がものすごくバランスしてなくて、 BS の借り入れが多い会社が多い。そして倒産リスクがものすごく高くなる。これがですね、節税にフォーカスした会社の行く末なんですね。で、私、株式公開の仕事を、まあ、以前やってまして、前の監査法人。株式公開していける会社っていうのは、節税っていうことは一切やらない。基本、節税っていうのは正しい会計をやっていれば、それがもうすでに節税になってるんですね。だから彼らのこだわりっていうのは、税金を安くすることじゃなくて、営業利益を高めること。営業利益を高めれば、逆に法人税って大きくなるんですけど、残るお金もまた大きくなるんですね。だから税金を安くさせるよりも利益を高め、残すお金を高めるっていうところにフォーカスした会社っていうのは成長していき、まあ、どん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 うまくいく。
で、税金をとにかく下げたいっていう会社は、利益をどんどん下げたいっていう発想になってしまうので、会社も小さいまま、毎年毎年利益を見て、法人税の額を見て、あ、こんな法人税払えないなんとかっていう経営者ってもうざらにいるわけですよ、中小企業。もうどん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 利益が少なく、借り入れが多く、で、最後、倒産なの。で、ここに、肩入れしてるのが世の中のもうダメな税理士。ダメな税理士っていうのは、そこのコンセプトを修正することなく、一緒に節税しようとしてるわけ。だから会社の規模がどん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 悪くなる。というのはですね、税理士は財務企画しないんです。BS を中心にバランスを考えて、どのように会社を企画するのかっていうのを一切税理士って考えないんですね。PL 思考だ。で、経営者もまた BS の読み方っていうのが非常に悪いので、PL 思考になっているので、ここのアンバランスが起きてるってところに、ものすごく無頓着になる。で、まず次考えるのが、まずこれ 10% 以内なのか、考えてほしい。で、仮にですね、まあ我々分析する方からすると、支払い利息に対して BS がもし見えないときですね、この会社の大体格付けって何パーセントぐらいかって考えて、ここの会社のまあ平均的な借り入れ利息、例えば 1% だとすると、100倍してあげたものがですね、借り入れ金の額になるんですね。例えば1000万、まあ100万円、100万円、1000万に対して100万円ちょうど 10%。ここが100万円の支払い利息を払ってますって言ったら、まあ、この会社の格付けからすると平均の借り入れ金利って 1% くらいだなって想定すれば、100万の 1%、つまりここがですね、借り入れ金が1億っていう形になるんですね。1億。まあ、だいたい1億くらいかなと思って、BS をチェック。もし BS があれば BS チェックしてる。あ、ほぼほぼ合ってるなと思えば、自分の感覚のですね、その会社に対する信用格付けの、コンセプトが正しかったって分かる。で、逆に今度は借入金の額が分かっていて、支払い利息が、もうこっちも PL、BS と PL 両方を見ればですね、単純に支払い利息を借入金額で割ってあげると、その会社の金利、平均金利が算定できるんですね。で、平均の金利っていうのは、その会社のまさに銀行が格付けした利息なんです。つまりこれが高ければ高いほど銀行は、あ、この会社に対して非常に悪いっていう評価をしているし、これの利息が、借り入れが多くてもですね、平均金利がちっちゃければですね、あ、これ銀行が非常に高い評価してるなっていうのはわかるので、決算書を見たときに、まあ私はこれをやるんですね。支払い利息と借り入れ割ってあげて平均金利を出して、あ、だいたいこのぐらいに見られてるなと。格付けまで分かってしまう。BS と PL があるだけで。で、支払い利息と営業利息の間で何パーセントかって考えて、財務上のバランスがいいか。要は BS と PL のバランスがいいかどうかをチェックする。これがですね、やるようにしてる。からもう一個、財務の規格で検証しないといけないのは、繰越利益と減価償却を足したもの。これはですね、返済できる。まあ、配当があったと関係してですね。返済できる金額なんですね。この返済できる金額っていうのは、1年にで返済できるキャッシュフロー。で、つまり、ここが、まあ、100万、300万払ったとして、まあ、配当に300万払いました。600、700、300万ですね。ということは、年間300万で、1億円って考えると、これ何が言えるかというとですね、何年で返済できるか。今度は、借り入れた金額を、繰越利益に減価償却足した金額で割ってあげる。1億円を300万円で割ると33年になる。あ、この会社が無借金になるまで、借り入れ金が返済できるのが33年もかかるんだ。これもですね、長いですね。ここ理想的には10年なんです。
割ったとき、借入金の返済、10年以内に返済できれば、まあ、かなりいい感じ。繰越利益プラス減価償却、借入金の金額で割って、10年以内だったら、財務はかなりバランス。これ一つの目安なんです。でも大体の会社はですね、もう数十年、もう下手してると50年とかですね、もうほぼほぼ返済無理なんですよ。そうするとちょっと状況が悪くなった時には、もう倒産の危機。ここでですね、会社の倒産をするかどうかっていうのも簡単にチェックできます。ここのバランスと、それから返済、あと何年で返済可能なのかをチェックすることによって、その会社の財務上の脆弱性っていうのがチェックできて、倒産する可能性っていうのもここですぐに分かる。でこういうので、財務期間、借り入れすぎてないのか、もう一つの PL との関係で借り入れ金見るときは、借り入れ金と今度は売上高、ここの営業利益の元になる売上高をに対して借り入れ金割合、ここを見てほしいんですけど、借り入れに対する売上で割ってあげたのが、借り入れ金がもうマックス売上の 30% を超えてないこと、マックスで、これは本当にマックス、これを超えている会社っていうのも相当まずいですね。これ超えちゃう会社っていうのは資産持ってる会社。資産持ってる会社は銀行が貸したくなるから軽くですね、売上の 30% を超えていってしまう傾向があるんですね。で、これをやっちゃうと結局この返済っていうのは PL でしか返済できないわけだから、借り入れが大きくなり、資産を持ってるがゆえに、土地を持ってたがゆえに、借り入れが大きくなり、ただし、PL で返済できない。で、利息は非常に借りたために大きい。このアンバランスが、一つ、先ほど言った老舗企業の特徴なので、これもまた売上のマックス30。ここはですね、できれば、10% 以内にこれも抑えるというのが、一つの目安。このあたりで経営しておけばですね、借り入れていても、健康体だなっていうのが分かるんですね。で、次、配当。これはですね、配当払っても払わない。ここは、株主からすると、ここの関係図にあるんですね。繰り越しの利益として、残すか、もしくは配当を出すか、会社として次の投資、未来に使うか、今お金が欲しいか、株主からすればですね、この選択権っていうのを持ってるんです。未来に使いたいと思えば配当をやめて、なるべく会社に起こした方が、将来その投資によって利益をもたらすと思えば、今お金もらわない方がいいわけです。ただし未来にもう投資するものないなと。じゃあ今配当をもらっておこうと思ったら、この配当比率が高めて。これはですね、株主の判断、基本的にはいくら配当を出すかっていうのは経営者の判断なんですけど、取締役会で決定事項なんですが、それを株主に説得するってことですね。今、どのような割合にするのかっていうのは、現在と未来を比較したバランスでここが決定される。基本的には株主の意思によって最終的には決定されるものということになるんです。で、ここまでが、PL を使った財務企画。PL と BS を考えた財務企画。これがですね、借り入れの、借り入れの割合を、これが、費用ですね。借り入れに対する費用。で、資本、ここがですね、資本金に対する実質費用ということですね。我々はこれ、右側にある、BS の右側にあるっていうのは資金を調達。資金を調達すれば必ず調達したものに費用を払わなきゃいけない。借入れ金に対しては支払い利息が費用になり、資本金に対しては配当金が費用になる。法人税は国への分配、繰越利益は内部留保でまた翌期と。まず BS と PL、簡単な部分で財務企画ができるようにしておくこと。これ経営者でも簡単にできるので、このコンセプトを覚えておけば、経理、財務部長とかですね、経理部長に頼ることなく、経営者がまず BS と PL のバランスを考えた財務企画が頭の中でできるかどうかっていうのをやっておく。ここが今日のポイントです。